最速の除雪方法。北海道の田舎で一人暮らししている22歳の加藤 L です。朝は毎日マイナス10度を下回る道北は寒いので雪がふわふわでめちゃめちゃ軽いです。今私が持っているスコップと除雪機でできる最速の除雪方法をお教えしましょう。まずはこのキャスター付きのスコップでこのふわふわの雪を中央に寄せていきます。そして一列に積み上がった雪の山をこの除雪機でぶっ飛ばしていきます。このやり方でこの面積の除雪をだいたい10分くらいでこなせます。もちろん気温が高くてベタベタで重たい雪の時は全部除雪機でやった方が早いと思うんですけど、今日みたいな雪質の時はこのやり方が最速でしょう。この他にももっとこのやり方の方が早いんじゃないかって思いついた方はコメント欄で教えていただけるとこの動画でやってみようと思います。でも来週から最高気温がプラスになる予定なのでもうできないかな。今シーズンの除雪ももうラストスパートですね。